豪雨からの復旧中にまた豪雨で被災した路線が、ついに列車の運行を再開することとなった。これは2025年8月の豪雨で被災し、復旧工事が行われている肥薩線の吉松以南のことで、その復旧工事中の今年6月にも大雨によって線路被害が発生したため、運行再開を急遽延期していたが、ついに7月12日から運行を再開する。なお肥薩線のうち吉松以北については、2020年の豪雨以降運休が続いており、内勝代人吉間は2033年度を目標に、鉄道による復旧が実施される予定である。